いや、ちょっとこれはね、一体何が起きたのかという感じなんですが、先日ジャイアンツとの13年契約が報じられていたカルロス・コレアが今日になってまさかのメッツと12年総額3億1500万ドルの契約に合意したとニューヨークポストのジョン・ヘイマン記者が報じました。コレアは今日ジャイアンツ入団会見に臨む予定だったんですが、土壇場でどうも彼のメディカルチェックの結果に何らか問題があったようで、会見が急遽延期となっていたんですが、そこから数時間後、日本時間の夕方ですから現地は真夜中なわけですけれども、ヘイマンがこのスクープを引っ張ってきたと。確かに入団会見が延期となったあたり不穏な空気であったものの、契約自体が破談になりそうとかそのレベルの話は出ていませんでしたので、まさかね、ジャイアンツではなくメッツに行くとは。メッツもコレアがジャイアンツ行きを決める直前に獲得に興味を示しているという話は出ていましたし、ジャイアンツの契約が報じられた後、メッツのスティーブ・コーエンオーナーは参戦が遅れたことを悔やむようなコメントを出していましたので、取れるなら欲しかったんだろうなとは思っていましたが、まさかまさかですよ。今回はこのメッツとコレアの契約を中心に簡単にお話していこうかなと思っています。先ほども触れた通り、当初ジャイアンツ入りに合意していたとされるコレアは今日ジャイアンツ入団会見に臨む予定でしたが、メディカルチェックに何らかの異常が見つかった結果、急遽会見が延期となっていました。具体的にどこに問題があったのか明らかになっておらず、おそらく今後も詳細に明らかになることはないと思っていますが、ジャイアンツ側がコレアの状態に対して懸念を示したところ、コレア側とまあ当然だとは思いますけれども意見が合わなかったようで、でそこからコレアの代理人であるスコット・ボラスがメッツに再度アプローチをかけたのかなと。ジャイアンツとしてはおそらくですけど、契約自体を肌にしたかったわけではなく、当初報道されていた13年総額3億5000万ドル、ここから少し減額して再度契約に合意できないか、おそらく検討している間にメッツに取られてしまった感じなんでしょうね。メッツのコーエンオーナーは現在ハワイで休暇中だったようなんですが、ハワイからコレア獲得にゴーサインを出したことで、あっという間にメッツ入りが決まった格好となりました。コレアから見てもメディカルチェックにケチをつけない、で、かつコレアの健康の懸念が広がる前に、確実に12年総額3億1500万ドルを保証してくれたメッツ入りを決めた感じなんですかね。こういうメディカルチェックで契約が破談になるケースは MLB ではたまに耳にしますよね。印象的な例ですと、2015年のオフに当時マリナーズから FA となっていた岩隈久志選手がドジャースと3年総額4500万ドルの契約に合意していたものの、その後のメディカルチェックに異常が見つかったため契約が破談となってしまい、マリナーズに残留したという出来事も過去にはありました。ジャイアンツ側からすればこれだけの規模の契約を結ぶわけですから、契約する選手の状態に問題がないか慎重にチェックを行って、そのチェック体制がちゃんと機能したといえばその通りだと思います。ただこの規模の契約がメディカルチェックで止まるのは珍しいですし、またその間に他球団に獲得されてしまうのは、これはもうレア中のレア。メッツとコレアの契約も一応メディカルチェック待ちとのことですが、まあこの件が報道された後に契約しているわけですし、ここで止まることはないでしょう。ジャイアンツとしては懸念すべき点が見つかったわけですが、果たしてこれが年数経った後に顕在化してくるのでしょうか。しかしメッツにコレアですか。メッツはショートにすでにフランシスコ・リンドアがいるため、コレアはサードにコンバートすると見込まれていますが、普通にショートを一流レベルで守れるコレアがサードコンバートを受け入れたのも驚きですし、このレベルの三遊間を組んでくるかという驚きもあります。同じニューヨークのヤンキースがショートにジーターがいるところに、トレードでAロッドを獲得してきてサードを守らせた時並みの衝撃が正直あります。今季のメッツのサード陣、攻撃力はせいぜいリーグ平均程度で、また来季のスタメン筆頭候補がエドアルド・エスコバーであったため、それは補強できるならしておきたいポジションであったものの、こんな形でそれを実現してくるとは。コーエンオーナーの資金力にはたびたび度肝を抜かされてきましたが、ちょっともはやと引き気味な感情すらあります。だってね、コンフいくら使ってるんですかという話ですよ。基本は既存戦力との再契約ですとか、FA で抜けた選手の穴をきっちり埋める堅実な補強であるとは思っていますが、総額8億ドルの補強はちょっと引いちゃいますよ。8億ドルですよ、8億ドル。ニック・カスティアノス8人雇います。もはや意味不明な例えしかできないくらいの大金です。さらに今回のコレアとの契約でメッツの贅沢税計算上のペイロールが来期3億8500万ドルくらいにまで膨れ上がることになったんですが、これは当然課税ラインの2億3300万ドルを優に超過し、なんならペナルティとして設けられている最大のライン2億9300万ドルですから9000万ドル以上超過していると。メッツはこのままいくと贅沢税だけで1億ドル以上のお金を支払うことになります。現時点で贅沢税計算上のペイロールが1億ドルを下回ると見込まれているチームですら MLB にいくつかあるにもかかわらず、メッツは贅沢税だけでこの額払っちゃうんですよ。どうなってんすか。
去年のオフの CBA 交渉にて後援対策で課税ライン6000万ドル以上超過した場合のペナルティを設けたにもかかわらずこれですから、後援対策も彼の資金力の前ではなすすべありません。信じられないくらいの大富豪の熱狂的なメッツファンが本気を出すとどうなるかをコンオフ球界が見せつけられている、そんな感じですよね。そんな後援の圧倒的資金力が前面に出た今回のコレアとの契約ですが、最後にジャイアンツについてもお話しておきましょう。ジャイアンツはコンオフポージー以来のスター野手獲得を目指して、一時はこれまたヘイマンがジャイアンツがアーロン・ジャッジとの契約に合意したと報道しながらも、不幸なことにこのヘイマンの報道から危機感を覚えたヤンキースフロントが意地を見せてジャッジはヤンキースに残ってしまいましたし、そしてコレアとの契約によって念願のスター選手獲得、ここからチームの柱に据えようとしたのもつかの間メッツにさらわれてしまいました。コンオフの FA 市場に大物野手はすでに残っておらず、さすがに2人続けてのこの状況はあまりに不憫すぎますよね。ペイロールにかなり余裕はあるので、これで来年のオフ再び FA 市場の大物野手、大谷選手やラファエル、デバース、マニー・マチャドなど、そういった選手を狙いやすい状況にはなりましたが、これで来年コレアが特に問題なくプレーしてしまうと、ジャイアンツはメディカルでケチをつけてくるみたいな印象もついてしまいそうで、単に大物選手を取り逃した以外のマイナスの影響も懸念されます。まあ実際のところジャイアンツの判断が正しかったか否かはもう少し時間が経たないとわからないでしょうが、ここから編成プランをどう立て直してくるかもジャイアンツについては注目したいですね。ということで今回の動画は以上としたいと思います。今後もですね、メルビーに関する動画上げていきますので、興味のある方ぜひチャンネル登録していただけると幸いです。それではご視聴ありがとうございました。